長崎県ここまでのあらすじ離島の方にやってまいりました1グラム1円企画です。最終便のフェリーで離島へ渡ったメンバー、帰ることができない状況で食料争奪戦が開幕した。ルール説明を軽くお願いします。そこでサクッと 100g が釣れたら100円ということになります。釣果は必ず、撮影しながら計測しなければならない、はい、なるほど。今ね、おのおの開始早々雨に見舞われたメンバー、やばかった、本当になんやけど雨天決行を決意したちょっとレックされてなかったじゃないマー君。順調にイカを釣り上げるメンバー、来ましたよ。ほら来たね。ああ最悪。中間発表は、ショタ 170g、リルレ 420g、マー君 620g となった。後半戦張り切ってね、はい、やっていきたいと思います。うん、潮が動くまでレッツフォイ。何説明がいります。絶対に来ましたよ。わら、そう言ったろ、言ったろもん。3D すごいよ。3D がすごいのよ。いや、釣るやない。3号がすごいのよ。3D の3号がすごいのよ。はい、もう測りましょうかね。はい。なよね。顔面蒼白だからしょっぱいから開けられないんだから。タコ社長、まぶしいまぶしい。聞かせていただきます。ドドドドドド。はい。あ、おーおお、まあまあ、いいじゃないですか。まあまああります。ちょっとリリースを先にしてやってください。 3D の3号の方で、次 2.5 じゃなくて次3号。いや、ちょっと今季ちょっといいかも。 3D マジで、ね、3D マジでいいかも。光がすごいの綺麗ね。ほんますごいわよ。そういうことです。塩はゼロです。塩はね、今止まってますからね。はい、はい、では引き続き、はい、行きます。行きましょう。行きます。休憩してたんですけどね、マー君が釣っちゃったんでちょっと再開したいと思います。塩はね、止まってるんよね。絶好調っすね、マー君。風出てきたんでね、 3.5 安定したホールを心がけておきます。俺の泳ぎ見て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 見るだけやめて、見るだけやめて、見るだけやめて。お、うん、うい、早いですね。仕事が早いですね。ちっちゃいよ。あった、ちょっと。はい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 。あ、115g です。リリースしました、リリースしました。もう間もなく終了ですね。朝です。6時の丘にしましょう。釣りたいね。500ぐらい来んかな。500来たらもう。弁当とラーメン行っちゃおう。浮いてきそうやけどね、朝焼け。中層から上を探りましょう。ああ、眠てえ。腹減った。結局何も食わずに朝までやっちゃいましたね。入ってきてるね。
しようが。まあまあでかいんじゃないですか。おい、あざます。しないしないしないです。始めました。いやいいですね。モンゴー、いいじゃない。モンゴーはいいけど。モンゴーはいいか。うん、モンゴーはいいの。結構大きいよ。重いの。まあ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 重いの。でも引かないからモンゴーだろうな。モンゴーですね。違うじゃない。煽りじゃない。煽りじゃない。うん、300、400、あ、300、400、あ、400、300、350、400、400ある、あるよね。うんうんうん、わかるわ。足がこうなってるのはそうだから。測りましょう、測り、うん、そこの中。お分かりいただけただろうか。カメラ内でのハプニングは無駄。測りましょう、測りましょう、測りましょう。よし、いただきます。はいはい、タコ社長どうぞ。315。いただきます。いただきます。おめでとうございます。いただきます。今日 3D の日がやばい、ね。やばいね。私も 3D 使ってんだけど。どういうことなんだろうな。3D ちょっといいよね、今季ね、秋ね。何？聞いてんのしよう。来る？来る。誰がよ。うんうん、テンションがなバイバイしてんじゃないか。バイン、あぶないあぶない、バカタレバカタレ。ちょっと上探る。上をね、ありがたき。おお、よかったですね。執念ですね。お、でかい。ありがたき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 。今日一でしょこれ。朝まずめです。いいです。3D ですよ。マー君。いいですね。行くよ行くよ。はい。行くよ行くよ。佐藤。来ました。はい、来ました。よいしょ、ありがたき、ありがたき。持って帰りますから。はい。今日はね、美味しくいただきます。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でした。はい、6時。結果の方をね、はい、早速発表したいと思います。はい。ショタは170g。寝てました、さっきまで。言い訳がすごいんですよ。私、860g ということで。860です。最後のデカかったっすね。いい引き。今回1位だったんですね。そしてマー君ですね。はい、なんと、1170。レベチ。転職いけるから。転職いける。いいのいける。転職いけるから。どうするんですか？買っても来てますけど。うん、無理でしょ。受け付けてないですけど、こんな朝に。貯蓄制でお願いします。貯蓄制で、はい、どうですか皆さん、貯蓄制で OK ですか？まだ秋が続くので。そうですね、うん、この秋の貯蓄ということで、はいはい、もっといいものを食べたいと、うん、そうでは、はい、10月いっぱいですね。だから10月末までにポイントを使ってしまう。ポイントがなくなることがあるんですか？あるんです。早い。また次回1グラム1円企画の中で
兆候行った時にまた積み重ねると、うん、ポイントを重ねれると第2弾をしないといけないんじゃないですか、うん、お前はね特にと、うん、いうことで、はい、爆笑しましたね。爆笑やったじゃないですか、ね、秋会議具ということで、1g1 円企画やってまいりましたけど、まあ、見事、はい、マー君キロアップということでトータルですけどね、はい、完璧ですよ。もう爆笑って言ってもいいでしょう、はい、いい人も高評価ですよ、うん、ぜひぜひで初めてねご覧になる方もぜひねチャンネル登録なんかしていただけるとありがたきの方でございます。たきの方でございます、はい、今日実はですねちょっと、うん、僕最後に思ったことがあるんですけど、何ですか。こう帰り道に誰か猫のうんこ踏んでました、うん、この3人の中に犯人がいます。ちょっと見てみる。見てみます。一回見てみる。絶対この人だと思うんですよ僕私、はい、行きましょうか。あそこ歩いてないで右からね。ね、右から行くか。右から、うん、どっちから。せーの、はい、あ、折れた自分やったなんでやねん。